以下は、恐怖症及びパニック障害、広場恐怖などのための効果的な対症療法である。例えばクレアウィークスにも見られるような、すでに誰もが知る、古典的な治療法である。とても表面的であり、容易に理解できる対症療法なので、即効性がある。通勤電車や通勤バスなどのパニック障害を持ち、一日でも早く治したい人のための動画である。これは神経症の治療ではない。パニック障害の治療は、その前にまず血液検査を伴う内科診察が前提となる。パニック障害は、罠のような仕組みになっている。患者は、その罠の仕組みを理解し、罠から出る方法を理解することにより、パニック障害を治すことができる。恐怖症の症状が身体的に現れる場合も治療法は同じである。パニック障害の仕組み。引き金、トリガー。その人にとって嫌いなものや嫌いな状況などが引き金になる。何でも引き金になり得る。その嫌いなものは引き金に過ぎないので、何々恐怖症などと引き金の種類によってパニック障害を分類すべきではない。引き金がないパニック障害はない。すなわち、パニック発作の可能性の考えが引き金になったら困るという、その考えそのものが引き金になる場合もある。アドレナリンの分泌。嫌いなものに対して構える、緊張して準備をするという自然な防衛の仕組みが身体にはある。敵に対して、命がけで戦うか、その状況から全力で抜け出すか、いずれにせよ身体的に反応する。身体を激しく動かすための準備が身体の内部で始まる。その準備がアドレナリンホルモンの分泌である。アドレナリンが副腎から分泌されて、2、3秒で血液で全身に回る。アドレナリンの作用による身体の状態の変化。アドレナリンが分泌され、即座に全身にその作用が現れる。競争で100メートルを走る前や水泳でプールに飛び込む前のような緊張が、緊急対応として身体的に現れる。アドレナリンが血液循環によって全身に回るのは副腎からの直接の分泌なのでとても早いのであるが、早いだけにその作用も一瞬で全部現れてしまい、その時の作用以上の強さの作用はない。化学反応なので、同じ人にはいつも同じ反応が出る。アドレナリン作用のいくつかの例。筋肉が少しだけ緊張する。手、腕、足、胃、喉の周り、腹筋など、額の発汗、口の中、舌が乾く、呼吸を多くしたい、手のひらが汗ばむ、心臓の鼓動が速くなる、血圧が上がる、または下がるなど。恐怖。恐怖は身体的な反応である。危険に対する身体的な警報、準備、アドレナリンの分泌が恐怖の感情、恐怖感である。恐怖感は生物の生存に必須である。その場から出たいと思うはずだ。アドレナリンが、身体に、その場から出るように命令するからである。脱出が困難な場所は嫌なもののはずである。身体の状態の変化を恐れる。ところが、身体の各部に現れたそれらの変化をアドレナリンの作用の一つ一つとは認識せずに、何かが身体に起こっているとだけ受け取ってしまう。感じの一つの大きな全体として受け取ってしまう人がいる。例えば、腕の筋肉が少し緊張していると認識するのではなく、何かが身体全体に起こっているとだけ判断してしまう。口の内部が乾いても、アドレナリンが分泌されて唾液が減ったとではなく、来たか、また何かが、あるいは、あれが身体全体に始まったというふうにだけ考えてしまう。この段階では、恐怖症の対象は嫌いなもの、引き金そのものではない。身体の状態、自分を裏切る身体の不安定さに対する恐怖である。呼吸を多くしたくなった時は逆に呼吸を最小限にした方が良いのであるが、それを知らない人は何回も深呼吸をしてしまう。迫り来る身体状態の悪化を恐れる。あと2秒後に身体が最悪の状態になると思う。身体状態の変化に対する恐怖。アドレナリンの作用によってなされた緊張した気持ちの中で、これからどのように身体が変化していくのか、わからないという不安で切迫する。恐怖症の対象は、
まだ知らない、2秒後に起こるかもしれない身体的な何かである。その知らないということが恐怖症の対象としての条件であると言える。しかし、それだけではない。その場所が物理的に極端に不快であるということではない限り、切迫した身体感覚の原因が、例えばこの場所は出口がないといったような精神的な認識対象であることをあなたが知っているということが問題である。恐怖を恐れる。恐怖による身体的変化のため、さらなる恐怖がさらなる身体的変化の原因になることを恐れる。たとえ自分の心は平気にしていても、もし身体が恐怖すると困るということへの恐怖。恐怖の増幅。恐怖で点火した身体がさらにもっと燃えたら困るということへの恐怖が、さらに火に油を注いだら困るというふうに増幅する。怖くなったら困ることへの恐怖。身体的恐怖への身体的恐怖というように増幅する。恐怖の、からの、偽の増幅がパニックである。恐怖が恐怖の対象なので偽である。レーザー光線は鏡の箱の中で反射し続けながら増幅するが、恐怖が恐怖の中で恐怖によって身体的に増幅する。燃えるような強い身体的な感覚、窒息状態のようなところを周囲の人たちに見られたくないとも思うはずである。アドレナリンが分泌された時のことを思い出して、自分の身体のどこがどうなるか、すべて細かく過剰が気にする。アドレナリンの作用は強く感じられるが、かすかにしか感じられない部分もある。できるだけ見つけにくいところまで、すべて細かく過剰が気にする。とてもかすかな反応もあるので、細かいところまで過剰が気にするのは難しいかもしれないが、その細かい、気がつかないようなところが特に大切である。20ほどはありそうだ。数々の身体的反応の集合を一つの警戒信号のような感覚として全体的に解釈してしまうのが間違いである。何かが身体に起こったではなく、アドレナリンが分泌したために身体のここの筋肉が緊張して、血圧が変化したというふうに正しく判断する。恐怖症によるパニックは実はパニックに対する恐怖症である。恐怖する身体が恐怖症の対象である。パニック自体がパニックの対象。幽霊の正体見たり枯れ尾花のように、対象自体が空白であることを認識する。恐怖する身体。正常なアドレナリン効果を身体的異常と解釈する間違い。運動場で遊んでいる子供たちはアドレナリンでいっぱいである。汗をかいてフーフー言っている。恐怖の最大値はアドレナリン作用の最大値であり、恐怖は痛みと同じように身体的レベルで理解すべきである。例えば雲など、すべての人は何か怖いものがあるが、血圧の変化と恐怖を混同する必要はない。別の言い方をすれば、恐怖が血圧の変化に他ならないことを知るということである。